2014年9月11日23時32分。ネットで見つけた怖い話。第6942は、トイレに入った男の子。小学校中学年の秋頃だったかな？俺がトイレ掃除を担当してた時の話。掃除は20分あって、5分くらいした時かな？まだ1年か2年生くらいの男の子が入ってきたんだ。男の子は顔を伏せながら大便の方に入っていったんだ。それから10分くらいで大体掃除が終わって。掃除が終わると先生にチェックしてもらわなきゃならないから、先生を呼んで、使用中のトイレ以外は終わりました。って報告したんだ。そしたら先生が使用中のトイレをノックして、まだ終わらんか。って声かけたんだ。俺と友達は先生に、恥ずかしいだろうしかわいそうだから、やめるように先生に言ったんだ。先生は返事がないから心配して下から覗いたんだ。そしたら予想できてるだろうけど、誰もいなかったんだ。でもいないなんてありえないんだ。入っていくのは見たし、鍵も中からかかってた。最初は消えた。とか、友達と先生で不思議がってたんだけど、誰もいないのに鍵かけっぱなしにしてちゃダメだ。で、先生が隣のトイレから上の隙間を通って、中から鍵を開けたんだ。そしたら、中にはトイレ用のスリッパはあるんだけど誰もいない。もしかしたら誰かいなくなったかもしれないと思って、他の先生にも誰かいなくなった人居るか聞いてみても、全員いるって言うんだ。じゃああの男の子は誰だったんだ？普通ならここで話は終わるんだろうけど、ここから不思議なことが起き出したんだ。まず、俺は、昔から霊感がある方だったんだけど、トイレ事件をきっかけによく見えるようになったんだ。と言ってもはっきり見えるんじゃんくて、あそこにいるなとか、見た目とかはわかるけどはっきり見えないってことが多くなった。次に、予知夢的なものを見るようになった。一番最初に見たのが、パチンコ店で少女が男に殺される夢。一週間くらい経った時に、ニュースで岐阜中に少女殺害事件がやってて、ああこれか、と妙に納得してた。他にもいろいろ見たりあったりしたが、文章良くないからこれ以上 GDGD なもの書いても汚すだけだろうからさらば。ちなみに、中1くらいからかな？たまにだけどゲームしてたりしてると、モニター越しに男の子が見えたりするのは関係あるのかな？609。モニター越しに男の子が見えたりするのは関係あるのかな？それ、お前。お前が映ってるだけ。609、詳しく。610、俺が映ってるだけならどれだけ楽か。612。詳しくって、他にあったりみたいしたことで OK？ 609、詳しくは撤回。昔、小学生の頃、トイレ入ってドアが開かなくて、仕方なく上から出ようとしたことがある。幸いにも、一つ上の学年の人がドア蹴って開けてくれたんだけど、木造のトイレで古かったから、一気のささくれが噛み合って開かなくなったんやと思う。ただ、609の話はそんなアホな話ではないと思うけどね。てか、モニター越しに見えるわ。ちょっと自分を怪しんだ方が良いかと。まあ自分の後ろの背景がテレビに映って、それと一緒に見えるってのもあんまり聞かないな。615、テレビっていうか、PC モニターがグレアでゲームとかの暗いシーンだと、反射して鏡みたいになるじゃん。俺は、椅子に座りながらゲームやってたんだが、後ろのカーテンの前に立ってた。616。何それ怖い。617。最初は驚いたけど、害ないから気にしなくなったな。ただ、エロゲやってる時に覗いてくるのはやめてほしい。ネットで見つけた怖い話。第6943は、工場の事務所。小学校低学年の時の話。母が用事でいなかったため、仕方なく父の職場に連れて行かれた。日曜日だったので、工場には工場長の父と私だけ。事務所にいなさい、絶対に出るなと言われ、父は仕事をしに行った。しばらくして、どうしても探検したくなってしまい、
こっそり事務所を出ようとドアに手をかけると、空いていたデスクの椅子が勝手に動いた。人が立ち上がるようにスーッと怖くなって、急いで事務所を出て、父を探そうと、工場へ続く2枚のドア。ガラス窓がついてて向こうが見える。に向かったんだけど、今度はそのドアが勝手に開いた。向こう側の1枚が、ガラスの向こうには誰もいなかったのに、父のところに行くにはそのドアを通らなきゃならないが、とても怖くて行けなかった。中べそで事務所に戻ろうとすると、後ろから、危ないよ、とはっきり聞こえた。男性の声だった。仕方なくしばらく事務所でいじけてたら、父が戻ってきたので、泣きながらことの顛末を説明すると、少し考えてから教えてくれた。椅子が勝手に動いたデスクは、先日突然亡くなった事務員のおじさんの机だったと。工場には危ない機械がたくさんあるから、お前が工場に行かないように見ててくれたんだろうと。そうか、まだ〇〇さんは仕事しに来てるんだな。と父はつぶやいてた、ただの階段っぽくなってしまった ORZ。心霊現象だけど、座敷わらし的な記憶なので、怖かったけど、こちらに書き込ませていただきました。ネットで見つけた怖い話。第6944は、夢の女と峠の女。俺は、幽霊は見たことないんだけど、夢とそれに関する不可思議な話。俺は、中学3年くらいの頃から、変な夢を見るようになった。それは、ショートヘアで白いワンピース着た20代くらいの女が、無表情で俺を黙って見てるという夢。夢の中で俺が話しかけても、何も言わず黙ったまま。今でも月に2、3回くらい見るんだが、当時は週に5回は夢に出てきた。その夢の女なんだが、俺は、全く見たことない顔で。家族に話して心当たりないか聞いても、誰も知らないという。そして少し月日が経って高校の頃、法事で親戚が集まった時に、おばさんに声をかけられた。そのおばさん曰く、たまに一瞬だけ俺の後ろに女が見えると。ちょっと前から、盆正月会ってた時に見えて、って思った時にはいないから、気のせいだろうと思ってたけど、今日も一瞬見えたから言ったんだと。これが聞いてみると、どうも特徴が夢の女っぽくて、その場でこれ聞いてた母親がビビって、地元に住む法人さんっていうばあさんのところに連れてかれた。この法人さんって人は、いたこやゆたみたいなシャーマンらしく。何やら俺の前で30分くらい拝んでたが、それが終わると俺に言った。どうも俺は、夢の女に惚れられたらしく、それがベタ惚れで、払うことができないらしい。俺に危害を加えるようなことはおそらくないから、俺に飽きて夢の女の方からいなくなるのを待つしかない。いつ消えるかわからないが、結婚は難しいだろうと。結局どうすることもできず、そのままずるずると今に至るわけだが、ここまで前置きの話。俺は、今、とある大学生で、こないだ友達3人と一緒に肝試しに行ったんだ。肝試しつっても、夜中のドライブがてらある峠を通るだけなんだが、この峠は旧道になってて、近くにトンネルができてからは、めったに車が通らなくなった道。なんでも、夜にここを車で通ると、女が上から降ってきてフロントガラスから睨みつけるとか、その日、友達の A が運転席、B と C が後部座席で、俺が助手席に乗って、深夜1時頃その峠に行ってみた。道中は、さすがに真っ暗でみんな雰囲気に飲まれて無言だった。もう少しで道の半分くらいってところで、いきなり後ろの二人が騒ぎ出した。後ろから女が追いかけてくる。そんなこと言いながらすげえパニクってる。俺も後ろ見るんだが、暗くてよく見えない。つかそんな女いない。でも後部座席の B と C は、後ろ見ながら、もっとスピード出せ、とか叫んでる。運転してる A は、俺と同じでそんな女見えないらしく、マジかよ、とか言いながら車の速度を上げるんだが、何分見えないんで、どれだけスピード出せば振り切れるかわからず、B に、もっと上げろ、
追いつかれる、とか言われるもんだから、全力で峠を走らせてた。どうやら、峠の道を突っ切ったあたりで女は消えたらしく。そのまま具合が悪くなった C の家に行って、怖いんで朝方まで C の家で話をすることに。そこで B が言うには、女が長い髪をなびかせながら宙に浮いた状態で、すごい様相で追いかけてきたと。B は気づかなかったが、C はもっとよく見てて、その女は頭から血を流してたらしい。そして朝になって各自解散。俺は、そんなもん見なくてよかったとほっとしてたが、ある形で見てしまった。その晩、夢の中で、長髪の女が俺を睨みつけるように立ってた。その顔は頭から血どころか顔面血まみれの状態で、何やらつぶやいてる。俺は、即座に峠の女だと直感し、動けずにいると、俺の横から誰かが出てきた。それはいつも見る夢の女だった。いつもはただ立ってるだけの夢の女は、峠の女に近づいていき、向き合う形に。そして、ものそいビンタちょうてた。もうなんていうか、スパーン。手を飛ばして、峠の女がぐらついてよろめくぐらい。そこで俺は、強制的にまぶたを開けて無理やり目を覚ましたが、もう心臓バクバク状態。その後も、夢の女がいつものようにただ立って俺を見てるだけの夢を見る。今も見る。打足になるが、峠の女はどうも、俺たちと一緒に C の家についてきてたみたい。やはり肝試しの次の晩、C が寝てると、部屋を誰かが歩き回る音がする。C が目を覚ましてみると、峠の女が顔面血まみれで睨んでて、C と目が合うと、何やらつぶやき始めたらしい。C は布団かぶって震えてたが、つぶやきが止んだので見てみると、もう峠の女は消えていなくなっており、それっきりらしい。長くなったが、最初に言ったように、俺は、幽霊を見たことはない。見たのはただの夢だけ。そう、ただの夢。だけどねえ。ネットで見つけた怖い話。第6945話、ホラー系恐怖漫画の古本。本にまつわる話。古本屋をよく利用している私ですが、たまにはホラー系恐怖漫画も読んでみようかなという、軽い気持ちが始まりだったんです。郊外のある系列の古本屋で本を買って家に帰ってから、うまく言い表せないんですが、ちょうど急に両肩がずしりと重く感じるようになったんです。首と肩あたりがちょうどひどい肩こりに襲われる感じです。どうしてなのでしょう？それまでは体調も別に悪くなく元気だったのに。二日目、肩から背中にかけて痛みは収まらない。あの日買った三冊は、脳みそを移植して別人格になった女の子の話を描いた恐怖漫画。ごく普通の少女向けコミック。特に変わったところはないけど、読者投稿をまとめた単行本。シリーズの第一巻、100円だったので買った。ただ、手に取った時に嫌な感じがした。3日目、息苦しさと肩こりはさらにひどくなっていて、休むために横にならざるを得ませんでした。これ以上手元に置くとやばいと感じたのはこれが初めてです。次の日、だるい身体に鞭打って急いで車を走らせて古本屋に直行、開店直後に速攻で売り払いました。本を手に取った時になんだか嫌な気分を感じたら、買うのは控えた方がいいなぁと思いました。ただ、その本の名前を出すとシャレと思われそうなのであえて伏せてお聞きますが、知っている方が多い本と思います。578。3冊の一番上は梅津和夫の、洗礼。はい。581。そうです。ネットで見つけた怖い話。第6946話、人の死に顔が映る。やるよ。そう言って、親父が俺に渡したのは古いカメラ。これにはな、人の死に顔が映るんだよ。は？全然面白くねえよ。親父は黙ったままだった。数ヶ月後、親父は死んだ。急性の心臓発作だった。
それから数ヶ月経ち、カメラの話を怖いもの好きの彼女に話してみた。そのカメラの話、本当なの？撮ってみるか？そうしよっか。おい待て、冗談で言ったんだぞ。だが、後には引けない、カシャ。なんだよ、これ。俺の顔はいつもと変わらなかったが、彼女の顔が血まみれだった。なんかいたずらしたんでしょ。もちろんしていない。それに、写真を撮ろうと言ったのはそっちじゃないか。取り乱したまま、彼女は帰ってしまった。俺が役の立場だったら、そう思うと責める気にはなれない。数日後、彼女が交通事故で死んだ。聞いた話だが、顔は血まみれだったそうだ。苦しかっただろうな。写真を見せて以来、ずっと怯えていたらしい。あの写真を撮らなければ、もっと楽しく数日生きられたんじゃないか、と考えてしまう。俺は、彼女の分も強く生きようと思った。いつもと変わらない写真ってことは、俺ももうすぐ死ぬんだな。ネットで見つけた怖い話。第6947話、優しい悪魔。男は山道を走っていた。山の頂に住むという仙人に会うためである。彼は近々結婚を控えていたのだが、村に謎の伝染病が流行ってしまい、それどころではなくなってしまった。婚約者も彼の家族も皆病床に伏せってしまい、いても立ってもいられなくなった男は、何でも知っているという仙人に、知恵を借りに行ったのだ。そして、ようやく仙人に会うことのできた彼は尋ねる。村のみんなが変な病で苦しんでいる。どうしたら助けられる？仙人は悲しそうな顔で答えます。わしの力じゃどうしようもない。悪魔の力でも借りんことには無理じゃろて、男はなおも食い下がる。ならその悪魔の居場所を教えてくれ。私は、どうしてもみんなを助けたい。仙人はしばし悩んだ後、答えました。まあいいじゃろう。悪魔の住む村を教えよう。じゃが、おそらくどうにかできるのは、白い尻尾の優しい悪魔たちだけじゃ。黒い尻尾の意地悪な悪魔たちには無理じゃろう。それを忘れるな。男は悪魔の住む村の場所を教えてもらうと、すぐにその場所へと走りました。そして白い尻尾の悪魔を見つけると、頭を下げて頼みました。私の村で妙な病気が流行り、かいくしんでいる。どうか助けてほしい。悪魔はにこやかに微笑むと、良いですとも、と一言言い、呪文を唱えました。もうこれで大丈夫、さあ早くお帰りなさい。そして男は悪魔に涙ながらにお礼を言うと、一目散に村へと帰っていきました。これでみんな助かったんだ。男の足取りは、来た時以上に軽やかでした。そんな男が帰るのを見届けると、白い尻尾の悪魔に黒い尻尾の悪魔が近づき、こう言いました。俺にはお前みたいなひどいことはできないよ。白い尻尾の悪魔はニコニコしながら答えます。あなたは私なんかと違って優しい方ですからね、仕方ありません。今更で悪いが190は。実は最初から村は男含めて流行り病にかかってて、白い尻尾の悪魔は男だけ助けた、という解釈をした。病が男にもかかってる根拠は、後半の。男の足取りは、来た時以上に軽やかでした。の一文にあると、黒い尻尾の悪魔なら、人思いに命を取って楽にしてやるけど、白い尻尾の悪魔は、中途半端な優しさで男をどん底に落とした、という感じかな。ネットで見つけた怖い話。第6948話、相手側の声。夜居酒屋でバイトしてた頃、残業してたらいつもの電車に間に合わなくて、途中の錆びれた駅までしか帰れなかった時があった。その日は給料日前日で全然金なくて、始発出るまで公園で寝てたんだけど、寒さで腹壊しちゃってトイレに行ったの。そしたら、少しして隣の個室に人が来たんだけど、
何か電話しながら入ってきたみたいで話が聞こえた。外からは車の音とかするんだけど、トイレの中かなり静かだから、相手側の声も微妙に聞こえたんだ。ん？うん、わかってるって。あはは。あ、ごめんごめん。何？なったい。つか。ああ、そうだなぁ。大丈夫だって。気にすんなよ。え？おう、あはは。やだよ。なんでだよ。ふふ、うん。そうなの？確かかけし。そうだっけ？おわぁ、そうかもしんね。わり。ちょっと待ってて、で、トイレから出ようとしたとき。隣から、傘、シュッシュ。という音と同時に、はっきり相手側の声が聞き取れた。急に怖くなり駅まで走って、駅前で震えながらシャッターが開くのを待ってた。ただものすごく気味が悪くて怖かった。思い出すとまだ夜が怖い。252。わからん。254。おかけになった電話番号は、現在、使われておりません。番号をお確かめの上、おかけ直しください。ネットで見つけた怖い話。第6949話、授業参観。たかしのやつまた猫背になりやがって、男ならビシッと構えとけよ。今日は授業参観だってのに、ですら一回もあげてねえじゃねえか。俺が男で一つで育てたのが悪かったっていうのもあるが、喧嘩はするわ、学校から呼び出しは食らうわ、本当にやんちゃに育っちまいやがった。母ちゃんがいないのに泣きべそかかなくなったのは立派だが、勉強だけは俺と似てダメなんだよなぁ。たかし、手あげろ。あいつ、顔真っ赤にしやがって。後ろに貼ってある書道の字も汚ねえなぁ。他の子は、希望、とか、未来、とか、漢字に文字で綺麗な文字書いてる中。たかしのやつ、交通、ってなんだよ。しかも、交通、の、こう、の字でかすぎじゃねえか。通り、が全然スペース足りてないし。バカだなぁ、たかしごめんな。母ちゃんいたら、もっと字もうまく書けてたかもしれねえな。今日は帰ったら、たかしの好きなカレー作ってやろう。たかし、授業頑張れよ。274。事故で死んだ？父ちゃんの代わりに、母ちゃんがしゃかりき働いてるって話でいいの？たかしイコール教師かと一瞬 W。275。後ろに貼ってある書道の字、最初は、父、と書いてたけど、後で、交通、に書き直した。こう、の字がでかいのもそのため。つまり、たかしは父に懐いてる。ネットで見つけた怖い話。第6950話、事件現場の写真。アメリカで残虐な殺人事件があった。警官たちが通報を受けてその部屋に行くと、そこには描写するのをためらうほど損傷を受けた遺体があった。一人の新人警官が応答官に答えながら、現状保存のため遺体や部屋の写真を撮っていると、その警察署では、これは新人の仕事だった。ある壁に文字らしきものがあるのを発見した。近づいてよく見てみると、計算機に表示されるような形で、7734、と数字が書かれているようだった。その数字は被害者の血で書かれていて、新人警官はその意味を理解できず呆然としていた。おい何やってんだ、さっさと仕事しろ。先輩の声に、持っていたデジタルカメラを落としそうになった彼は、慌ててその数字を写真に撮った。ちゃんと撮っただろうな、お前この前も変な撮り方したろ。先輩の文句も、悲惨な現場の雰囲気に気をされている新人警官の耳には、雑音のように聞こえていた。自分が撮影したデータを資料化していて、新人警官は自分がまた撮影ミスをしていることに気づいた。このカメラの形が良くないんだ。とつぶやきながら、彼はその画像をよく見るなり息を呑んだ。あの壁に書かれていた文字の写真。彼は蒼白になって、そのデータを削除したという。
282。わからん。283。よくある暗号ネタだ。アメリカだから文字は英語、計算機の数字、イコール、デジタル。ネットで見つけた怖い話。第6951話、公園の違和感。夜遅くの帰り道、公園の横を通った。遠くから歩きながら公園の方を見ていると、なんか違和感がある。近づいていくと、違和感の正体が分かった。電信柱の長さが違う。一方の電信柱の上に、髪が長く黒い服を着た女が前のめりに立っていた。顔は青白く、にやりと笑っている。これは目があってはいけないと、慌てて目をそらして歩いたが、無気味の一言だった。その後、もともと霊感ゼロなので自分で見たものの半信半疑だったので、昼間に同じ場所に行った。電信柱は他と全く変わらずに、それがかえって現実味を帯びた。幽霊がいたかいないかは別としても、電信柱の高さは間違いなく違った。595。俺は美少女なら590みたいなのでも許すよ。わら。596。残念ながら美少女ではなかったです。妙に頭が大きいように見えました。電信柱の上なので距離があるはずなのに、顔だけバンと飛び出ているような、なんとも言い難い感じですが。とにかく、まがまがしいの一言だったと思います。公園の前にある家を上から覗いているようで。なので、しばらくの間は自分の家の前にも電信柱があったので、誰もいないかビクビクしながら確かめたものでした。ネットで見つけた怖い話。第6952話、散歩をしていたら女性の悲鳴が聞こえた。外で散歩をしていたら、キャー、という女性の悲鳴が聞こえた。私は、驚いて行ってみると、道路で女性が縦2メートル横2メートル厚さ50センチメートルほどの鉄板らしきものの前に座り込んでいた。その女性に話を聞こうとしたが、びっくりしたのか話せない。すぐに作業服を着た人が来て訳を話してくれた。どうやら、ビルの上で工事をしている時に落としてしまったという。幸い怪我人は出なく、女性は驚いて腰が抜けてしまっただけらしい。それにしても、赤いタイルの上に真っ黒の鉄板とは不気味である。散歩も飽きて夕日が暮れ前に、もう一度その場所に寄ってみた。その鉄板らしきものは、まだ残っていた。とても重いので処理ができてないのだろう。危ないからか、近づけないように警備員のような人がいた。先ほどの女性もいた。声をかけてみた。先ほどは驚かれたことでしょうね。女性は、驚きました。悲鳴を聞いたときはびっくりしました。と返してくれた。83、死んでるじゃねえか、わら。85、誰が死んだの？99、赤いタイル。99、キャーって言った人。99、あれ、女性が死んだんじゃないの？赤いタイルってあるし。あ、男性と話してた女性じゃないよ。100、102、103。わかった。悲鳴の女性と、座り込んでた女性は別なんだな。ありがとう。今日のオカルトスレ。閲覧注意。怖い放送事故、奇妙な事件、ユーマなどを語るスレ。人型はガチ。2、1、はどこまで信じてるの？4、だいたい宇宙人とか地底人、ミュータントや幽霊かな。5、ジャッカロープの可愛らしさったらもうね。リンク。12、犬と人間が合体したような動物の動画を YouTube で見たことがある。今はなぜか消されて静止画だけになってるけど。動画リンク。13、小人ダンスコイーH。動画リンク。21、あれは小人ショーの男性芸人がやった芸の一つと聞いた。17、地
パカブラ大好きなんだが。チュパカブラ。おのおのの目撃報告に細かな違いはあるが、身長は約1メートル 1.8 メートル程度。全身が毛に覆われていて、赤い大きな目をしており、牙が生えていて、背中にトゲ状のものがある。直立することが可能で、カンガルーのように飛び跳ねて、2から5メートルもの驚異的なジャンプ力を持つ。もしくは、翼を持っていて空を飛んだという証言もある。ヤギをはじめとする家畜や人間を襲い、その血液を吸う。血を吸われたものの首周辺には、2箇所から4箇所の穴が開いている。一説には細長い舌で穴を開けて血を吸い出したというものもあるが、牙によるものとも考えられ、今のところどちらとも言えないのが実情である。リンク。19。フライングヒューマノイドとか、影が空に映るやつはなんかすごい怖い作り物だと思うが、実際にあったら失禁する。わら。動画リンク。フライングヒューマノイド。未確認飛行物体の一種。人間に似た形をしており、皮膚の色は黒または焦げ茶。空中を飛ぶことが可能である。超常現象の一種とされる。リンク。影送り。晴れた日に、自分の影をじっと見つめて、10秒ぐらい。から空を見上げると、空に自分の形が白い影として映って見える現象を利用した遊び。リンク。23。ビリパブモンスターだっけか、羊人間の話。あれは怖かった。27。50。名前が合ってるかどうか正しくは思い出せない。世界のユーマ、みたいな文庫本サイズの書籍に載っていた話だ。アメリカのとある州で、少年が仲間とドライブだかなんかで山道を走っていたんだと。で、途上で廃工場を見つけたらしい。興奮するわな。俺だって興奮するさ。廃墟好きだし。まあ、話を戻すな。その工場はどうやら搾乳だかなんだかの牛乳加工を行っていたところらしく、フェンスの向こう側には工場だけでなく、牛舎やミルクタンクなどが見えたそうな。侵入するためにゲートか、破れ目はないかと歩いていたら、フェンスの向こう、少し離れた工場内に何かが複数うごめいていたんだと。驚いてライトを向けると、そこには半裸の人間が中腰で佇んでいた。異様なのは、その人間の頭部が異常にでかく、顔にライトを当てて、少年は叫んでしまった。頭が羊なんだと。かぶり物じゃなくて、目もぐるぐる動いているし、口も動いている。なんだか女の叫び声みたいな甲高い鳴き声をそいつは発してこっちに向かってきやがった。もちろん少年たちは遁走したよ。59。それから驚いた少年たちは、すぐに州警察に通報。巨大な猛獣を想定した警察官たちが現場に乗り込んだんだ。そこは地元では少し有名だった牛乳を販売する会社の跡地で、内部の捜査では何も出なかった。それからしばらく、同じような通報が相次ぎ、地元メディアの報道では、多感な青少年が生み出した、ティーンエイジャーモンスター、だということで騒ぎが収束したらしい。その際の、少年の描いたイラストが挿絵に入っていたんだけど、なんというかすごい不気味だったんだよね。53、ありが、寝れなくなった。25、稲川淳二の怪談話によく出てくる呪われた人形の話あるじゃん。あの事件の番組ってどこかで見れたりしませんか？34、多分生き人形の話だと思うがあの番組は20年近く前だから動画は多分残ってないな。30、南極の巨大な穴に入り込んだ人の話が興味深かった。37、44、なんでかは忘れたが南極に巨大な穴が開いてるんだよ。そこに戦闘機かなんかで近づいた軍隊かなんかの人が中に入ったんだが、そこが裏世界につながってたみたいな話。テレビでもやってた。61、それテレビで見たわ文明がこっちより千年進んでるとか。68、見たことあるやつがいたか。
なんか紫色の飲み物みたいの飲んでたよな。73。あのアニメーション CG がかなり印象に残ってるたけしのやつだったよな。84。お前のおかげで思い出した。確かにたけしのやつだわ。やたらと絵がキモかった。881。44。89空洞説でググれば出てくる。リンク。33。怖い放送事故？レポーターが泥沼の上で尻相撲して派手に落ちて首の骨折ったやつだな。38。この人今は少しは回復してブログも更新してるらしい。36。美空ひばりのお化け神のモンタの番組に出てきちゃったやつ。41。思いっきりだよな確か。43。あれはビビったな顔が1メートルくらいあった気がする。56。やっぱあれマジなのか当時番組生で見てたやついないのかと。63。何年前かにテレビの特集で紹介されてたような確かに映ってた。動画リンク。39。白い春の最終回に幽霊映ってるらしいぞ。62。二股の蛇は柔らかい海立ての状態で軽く糸などで縛ると出来上がるそうだ。72。どこを縛るんだ。76。卵の真ん中あたり二股蛇だけじゃなくいろんな奇形ができるんだと。75。おいでおいで動画あれだけは今でも不思議。79。草だったという噂が、小学生の頃、あれはトラウマだったよ。いいともの呪われた CD 事件とともに。81。実際自分の目で見たことある人いんの。オメガ。86。UFO なら。96。マジか、詳しく。オメガ。122。昼間にチャリンコ乗ってて交差点でなんとなく目線を上げたアイコンくらいの銀色の空飛ぶ変なのが見えた。本当にアイコン動かすような速さでシュン。シュン。って動いてて1分くらいで雲の中に消えた。つまんなくてごめん。でも実は、106。動画リンク。これですか、133。いや、それじゃない。もっとドライバーも怖がってて、得体の知れないものが跳ねてた。音質注意。110。暇な奴らはこれでお茶濁してて。心臓注意動画リンク。2分ないくらいの短いもんだけど。846。結局これが一番怖かった。わらというかビビった。わら、113。なんか2012年やばいらしいよ。予言もされてるし、実際に2012年に地球がカイパーベルト高に突入して大量の放射線が降り注いで終わるらしい。118。太陽風やらだな。126。マヤ人。ここまでカレンダー作ってどうするんだお。129。フォトンベルト？167。それを月教授にめちゃくちゃ叩かれとったに。119。探偵ナイトスクープのビニール紐の回がやばい。動画リンク。127。携帯で部屋を撮影して幽霊が映ってるやつください。137。呪いのビデオのやつか？156。わかんねえ、なんか女が部屋紹介してるやつ。動画リンク。148。もし UFO が未来人だとしたら何のために来るんだ？旅行それとも観察？よく映画とかで UFO は破壊者のイメージ強いけどマジで UFO 気になるよな。わら、164。ステルス戦闘機を見るとどんどん UFO っぽい形になっていってるような、なんか未来人説を信じるようになってきた。163。くねくねの正体が気になる。リンク。170。あれって結局、お脳がかわいそうになっちゃった人なんでしょ？184。そうなんだ？それを遠くから見たらくねくね動いているように見えたってことなのね。196。正体を肉眼で確認したとき、もう精神が壊れちゃうのだって。だから、くねくねは間近で見てはいけないんだって。田舎の田んぼが広がる地帯に、よく出現するらしいから俺がちで怖いよ。168。黒いワンピの女。リンク。173。タクラーン村はガチアの化け物少女がカメラに迫ってくるように戦慄。179。すまないが、
知ってることを教えてくれないか？ 205、タイのタクラーン村というところで、誕生日パーティーの模様を撮影してるホームビデオらしいんだが、窓の外から異様な雰囲気の少女が家の中を覗いてることに撮影者と家族が気づき、撮影者がドアを開け、少女の方にカメラを向けながら近づくと、突然異様に長い手を振り乱しながらカメラに迫ってくる。撮影者は逃げながらカメラを向けている。口裂け女のような少女の顔がアップになったとこで砂嵐。221。話が多い、高わってるな。182。動画リンク。苗山さん、192。ガチで UFO。イコール。未来人と唱えたらパラレルワールドが存在するってことだから、ドッペルゲンガーとか、まさかもう一つの世界からやってきた自分じゃないよな、未来人とか、怖くてかが止まらん、わら。194。呪いのビデオだかのやつで、若者何人かで肝試しみたいなのしながらビデオ回してて、振り返ったら白い服着たやつが追っかけてくる動画してる人いない？やらせなんだろうけどかなりビビる。206。なんかの番組で1位のやつだっけ覚えてる。影だけが向かってくるのだよね。212。あれは首なしってやつで有名な動画、もちろん創作。284。正式名は、失踪。場所は関東でも有名な廃墟。創作でも、あの叫び声には驚いた。226。何これ？228。裏ホラーは全部作り物だよっていうか、真ん中の人がジャッキーに見えた。350。これシュールで良いな。264。生放送でニュースキャスターが自殺しただかって話があったな。あれって実際にあった話なのか？274。それ見た。だいぶ昔に英語圏の金髪の女性が自分のこめかみに突然銃を当ててカメラ目線で引き金を引くの。288。クリスティーン・チュバック。1974年。ニュースキャスター。生放送中にただいまから皆様にお見せいたしますのは、初公開の自殺ですと語りかけ、唐突に拳銃自殺。動画はどっかで見たけど見つからん。269。昔の要点ニュースは心霊コーナーとかやってたけど、ロケで座敷わらしの部屋に泊まる動画が見つからない。最後におもちゃがウィンウィン動き出すやつ。動画リンク。285。俺自身が見たわけではなく、会社の先輩に聞いた話。かつてフジテレビの深夜枠で放送されていた番組、オールナイトフジ、でのこと。だから10年以上昔だと思う。アイドルやらタレントやら、いかにもキャーキャー騒ぎそうな。連中を心霊スポットか何かに連れて行って怖がらせるという、夏にありがちな安易な企画だったらしい。そこで現場とスタジオを、生中継で結んでいる最中に、マジで出たという。結論から言うと、小学生くらいの子供が走っているのだが、全体に青白くて、明らかに、地に足がついていない走り方、だった。そうな。ウルトラ Q、のけむる人の走り方を想像すれば、大体間違いではないらしい。とにかくどう見てもこの世のものでない。それ、が全国レベルで流れてしまい、スタジオは騒然。女の子たちなんかは泣き出したり腰抜かしたりで大変だったようだ。その後どんなフォローがあったのかは不明だが、オールナイトフジ。だから、ビデオに撮っていた人も結構いるように思う。その先輩も、あれだけはシャレにならなかった。と振り返る。316。動画リンク。うへや、320。動画リンク。みほ事件、321。カンフー君は、これかな？リアルタイムで見たけどピンコいたっけ、動画リンク。341。俺が怖いと思う事件といえば、ハーメルンの笛吹き男と、メアリー・セレスト号事件だな。ハーメルンの笛吹き男。1284年、ハーメルンに、ネズミ捕り。お名乗る色とりどりの布で作った衣装をまとった男がやってきて、
報酬と引き換えに街を荒らし回るネズミの苦情持ちかけた。ハーメルンの人々は男に退治の報酬を約束した。すると男は笛を取り、笛の音でネズミの群れを引きつけると、ブエイザー川におびき寄せ、ネズミを残さず溺死させた。ネズミ退治が成功したにもかかわらず、ハーメルンの人々は約束を破り、笛吹き男への報酬を出し渋った。怒った笛吹き男はハーメルンの町を後にしたが、6月26日の朝、一説によれば昼間、に再び戻ってきた。住民が教会にいる間に、笛吹き男は再び笛を吹き鳴らし、ハーメルンの子供たちを町から連れ去った。130人の少年少女が笛吹き男の後に続き、洞窟の中に誘い入れられた。そして、洞窟は内側から封印され、笛吹き男も洞窟に入った子供たちも二度と戻ってこなかった。物語の遺説によっては、足が不自由なため他の子供たちよりも遅れた二人の子供、あるいは盲目トロワの二人の子供だけが残されたと伝えられている。リンク。メアリー・セレスト号。1872年にポルトガル沖で、無人のまま漂流していたのを発見された船である。発見当時、なぜ乗員が一人も乗っていなかったかは今もってわかっておらず、航海史上最大の謎とされる場合もあるが、事件には様々な尾ひれがつけられ、実際以上に不可思議な事件として都市伝説化しているものである。リンク。メアリセレステ号事件。リンク348。どうしよう。メアリーをマリーだと記してある文献をずっと見てきたが、間違いだったのかこれセレスト号は実に不思議だよな。人の温もりを残したまま何もかも中途半端にみんないなくなっちゃったんだよな、なんだかミステリー。811。ハーメルンの元ネタは、少年十字軍だという説や、祭りの行事に参加して手がけに落ちたという説があるとか。351。メアリーセレスト号事件は、積んでた食料に生えたカビ毒にやられて乗ってた人たちが皆おかしくなり、海に飛び込んでしまったという説がある。361。俺は、食べると幻覚を引き起こす魚を食べちゃって皆おかしくなって海に、って説を知ってる。リアル幽霊船だよな。なんだか、魅力的だ。最近でもよっと、半ソロが同じ状態で見つかってるよね。380。魚説は知らなかった。アリが、不謹慎だけど異様のないロマンを感じてしまうよな。363。5。ガキの頃テレフォンサービスの怖い話で聞いたやつ、アメリカかどっかの少女が異次元怪獣に襲われるって話、その怪獣は少女にしか見えなくて、泣き叫ぶ少女の身体に次々と髪跡ができていく、周りの奴らが助けようとしても何も見えないし触れない、なのに髪跡は増えていく、結局やがて来なくなるまで解決できなかったと。1951年の5月、フィリピンのマニラ、アルーラ通りをパトロール中だった警官に、いきなりある女性が、走り寄ってきて腕にしがみつき、助けを求めてきた。助けてください。誰かが私に噛みついてくるんです。助けを求めてきたのは18歳の娘で、クラリータという女性だった。だが警官がよく聞いてみると、噛みついてくると言っても相手の身長も顔も服装もわからない。男か女かさえわからない相手が噛みついてくるというのだ。聞き終わった警官は、クラリータを麻薬中毒患者かいたずらだと思い、まともに相手をしなかった。だがクラリータは必死で訴え続ける。嘘じゃないわ。ほら、この傷を見てよ。吐きかところも噛んだ傷があるでしょ。クラリータがあんまり熱心に訴えるので、とりあえず警官は警察署へ連行した。ところが、警察署の一室に入ると、クラリータがまた叫び声を上げた。ほら、またあそこにいるわ。黒い何かが私に噛みつこうと迫ってくる。助けて。助けてください。言い終わった瞬間、クラリータは床の上につまずいて倒れ、そして今度は警官の見ている前で、片と腕に噛み傷がいくつも現れ始めたのである。その傷からは血が滲み出て、唾液のようなものがべっとりとついていた。さすがにこの光景を見ては警官も信じざるを得ない。その場にいた全員が青ざめて、
すぐに警察署長と検察医が呼ばれた。署長も検察医も、最初は全く信じなかったが、クラリータの身体を見てみると全身に、銃かゆえぬえの噛み傷があり、しかもそのそれぞれに血が滲み、首の後ろにまで噛み傷があったことから、これは狂言や芝居ではない、と悟ったようだ。事件を目撃した警官たちが熱心に主張することもあって、クラリータはこの晩、警察署に泊まることになった。そして翌朝、クラリータはまた悲鳴を上げた。キャー、またあの怪物が噛みついてくるわ。叫びながら逃げ惑うクラリータを警官が飛びついて両側から押さえつけた。しかし、次の瞬間、クラリータの手に傷跡が現れ、そしてついには、首筋から血が滲み始めたのだ。警官たちも見えない怪物に挑みかかってみたが、まるで手応えがない。あちこち噛まれたクラリータは痛さと恐怖のあまり、そのまま気を失ってしまった。見えない怪物のことは、たちまちマニラ警察署内で大騒ぎとなり、ついにはマニラ市長までが駆けつけてきた。そして検察医も、一流の検察医が呼ばれ、クラリータの調査に当たった。全身至るところにある、赤いあざや青いあざ、血や唾液の跡。これらを丹念に調べたが、紛れもなく何かに噛まれたような傷跡であった。警察はクラリータを独房の中に入れ、完全に一人の状態にした。しかしこの怪物はまたしても襲ってきたのだ。キャー、また黒い怪物が入ってきた。クラリータの叫び声を聞いてすぐに署長や検察医、市長などが駆けつけてきた。そしてやはり今度も、全員の見ている目の前でクラリータの喉に歯型が食い込んだかと思うと、次の瞬間、血が流れ始めた。署長が、クラリータに噛みついているであろう、透明の怪物を追い払おうとしてクラリータの前で攻撃を加えたが、全く手応えがなかった。そしてクラリータの身体には、腕、肩、足などに次々と歯型が現れ、そして鮮血が吹き出していった。見えない怪物の攻撃が収まるまで、5分くらいであったろうか。その怪物が去った後、署長も市長も全身にびっしょりと汗をかき、足はガクガクと震えていた。この攻撃を最後にクラリータは、怪物からは解き放たれたようだ。その後、クラリータは精神病院に半年ほど入院してなんとか全快し、やっと普通の生活に戻ることができた。しかし、あの時の心の傷は癒えることはない。身体に噛み傷ができるというのは、ポルターガイスト現象の一種とも考えられるが、クラリータが見た、黒い怪物、とは一体どんなものだったのだろうか。この事件は、当時のマニラ警察署の事件報告書にも、特殊事件簿 NO.18 号として記載されているということである。370世にも奇妙に恐竜はどこに行ったのかみたいな話があった。364アガサクリスティ失踪事件、売れ出した作家が突然行方不明になって記憶もなくなったとか。アガサクリスティ失踪事件とは、ロンドン近郊の田園都市サミングデールに住んでいたアガサクリスティ、当時36歳が1926年12月3日自宅を出たまま行方不明となった事件を指す。これが推理小説の歴史に名を残す大事件、すなわち、映画ティーハ、イーレブイーン、ミエスエスイング、である。事件は11日の地に保養地のホテルに別人名義で宿泊していた彼女が家族の確認の上で保護されることで決着した。なぜ失踪したのかについては諸説あり、電気作家もこの件については筆を大きく割いているが、自伝では事件について触れていない。しかしこの事件の結果としてマスコミに食い物にされたアガサが心に傷を負った点、そしてこれ以降のアガサの内面世界は徐々に変化を見せた点は諸氏一致している。リンク。377前やってたクリームシチューのガセ番組がトラウマで仕方ない。日本の怖い夜、特別編、リンク。387青木さやかが、廃屋幽霊屋敷をリポートしてって、最後に押し入れから水がドバーって飛び出してくるやつ。395
パラレルから通信してるのか、俺のところは友近って人だった。419、俺のとこも友近だった気がするな。429、友近だったのか、そっか。ありがとうみんな。ネタバラし直前にディレクターが謝ってたし、これはすごいの見つけたー。って大興奮したんだぜ。399、久しぶりのユーマスレだと、思ったのに、ユーマの話題があまりにも少ない。こんな話があるか。くそ、413、海なら水引きイカとか、興味あるよ。こないだ撮影されたけどまだ捕獲はなされてないんだよね、イカ。あとアメリカの汚水タンクの中を何十匹と泳いでたっていう、タコ高イカの話。写真もないから都市伝説レベルだけど、動画リンク。434、いっぱい言いすぎるからな、北極で探査船が目撃したキリンウマ怪獣とか、実際触った。結果、人がいるというオゴポゴとか、第二次大戦中に戦闘機のパイロットたちが目撃したというグレムリンとか、アフリカで恐竜映画のトリケラトプスの映像が流れたらそれ見た原住民が口走ったというチペクエとか、船を襲って乗組員を帰ったというシーサーペントとか。442、シーサーペントはクラーケンとか、海の怪物、として一括りにされちゃうよね。447、俺も人食い獣人用意を探しにオーストラリアまで行ったけど実りはなかったな。そもそも英語が喋れなかったから意思の疎通ができなかったがコアラなでて帰ってきた。405、おめえら、今夜は寝かさないぜ。気になる資料室。世界の量子機械事件、オーパーツなんかを集めたサイト。リンク。セントラルリサーチセンター。登場。リンク。ACOS。会議主義者。怪奇現象？何それ？主義による科学的解明に挑戦してるサイト。リンク。超常現象の謎解き。登場。リンク。416。おぬぬめはどこ？428。俺自身会議主義だから、下にサイトが面白かったな。スカイフィッシュやバミューダトライアングルって眉唾です。定義切れるよ読むと、わら。462。すれきかもだけど何年か前に世にも奇妙なの真似みたいな番組があって、その番組も確かいくつかのドラマで構成されてたんだけど、ドラマとドラマの間に花瓶が4つくらい出てきて1つだけ見つめてくださいみたいなテロップが出て、自分が見つめてたやつが割れるみたいなのがあって、小学生の自分は死ぬほどびっくりしたんだが誰かわかる人いない？498、世にもでも似たような映像あったよ。電球が4つ並んでて、どれか1つを見つめてくださいってナレーションが入る。しばらくすると左から2番目うろ覚え、ガパンって割れる。自分が見てたやつ割れたから心底ビビった。わら詳しいことは忘れたけど、パッと見で選べって言われた場合に心理学的に選びやすいっていう裏付けがあるらしいよ。高確率で当たるけど絶対ではないとか。507、サイコキネシスってやつじゃないの？動画リンク。514、そう多分それです。なんか偉そうに間違ったこと言ってすみませんでした。470、エイリアンビッグキャット、エイリーン、ビジー、CAT、ワイギリスに現れるユーマの一種。1960年代頃から目撃例がたびたび報告されており、写真や映像の記録にも成功している。また、個体の捕獲に成功した記録もあり、ユーマとしては実在する可能性が非常に高い稀有な存在である。リンク。481、モスマン、チュパカブラ、ジャージデビル、ビッグフット、イエテイエテは頭皮で作ったという帽子が伝わってるみたいだが、以前何かの番組でこっそり毛を抜き取って調べたところクマか何かのものだと判明していた。493、どっかのサファリパークで猛獣に襲われた飼育員のニュース。うわ、痛いよ。っていう声がリアルすぎた記憶がある。動画リンク。571、みりんだよ。&8212 は？みりんだよ。&8212、不死身の身体を持つ奇跡の男。
598。放送事故って言っていいのかわからんけど、電波少年で出川がアメリカのガチホモ発展場に行って、コンドーム配ってセーフティセックスを訴えるみたいな企画のやつ、黒人に出川取り囲まれて、カメラマンは逃走出川の音声だけが流れたんだが、結局本当に掘られちゃったってやつ、後々別の番組で一番辛かった仕事聞かれた時にも、このこと話してる芸人とはいえさすがにこれはかわいそうすぎるだろ、わら。607。2回くらいやって1回目はギリセーフだったけど2回目は完全に掘られたってやつだっけ ?625。放送事故というのかな、昔、死刑囚の地で解体が、テレビの生放送中に映されていたけどその最中、その絵に描かれた目が開いたってやつ、昔、テレビの特集で見たんだけど、もう一度見たい。637。これ?動画リンク。てか昔特報王国でやってた般若の口が開くやつ怖かったな。753。昔見たオカルト番組で、心霊系の写真や動画をランキングしてるやつだったが、1位の動画が心霊スポットにスタッフが出向いてカメラ固定して撮影したもの、場所は軍隊とか戦争関連の場所だった。実際にカメラの下あたりに影みたいのがうごめいていてざわめくスタジオだが、番組終了寸前でスタッフロールが流れてる時にゲストが青い顔で、画面奥に軍隊が行進しているって言い出す。他のゲストもそれに気づき出して悲鳴を上げる。スタッフも気づいてなかったみたいで、スタジオ騒然。注意して見てみると画面の奥の方で白っぽい兵隊みたいなのが行進していた。そのまま番組終了。番組名覚えてないが未だに何だったんだろうと思う。756。黒沢念オスが出てたやつじゃね?八甲田さんかどっかのやつで。僕は、歩いてるの見えるんだけど。ってなってた気がする。758。番組名は覚えてないけど指摘したのは黒沢俊男さん。似たような映像。動画リンク。774。5、6年前にパリの地下に広大な空間が見つかったっていう報道があったな。住宅や映画館まであったけど、住人は一人も見つからなかったけど、我々を探すな。というか記憶が残っていたとか。775。K、わら SK、798。パリの地下には本当に広大な空間があります。もともとはローマ時代ののトンネル、後に地下墓地となった。このように、地下空間自体は昔からある有名なものです。パリの地下中心部を迷路のように走っている。しかし、最近になって特に注目されました。偶然発見されたのだが、地下の空間内に映画館や食堂などが発見されたのだ。どうやらこのような地下組織はかなり前から存在しているようだ。しかも、数多くのグループがあるらしく、マンホールなどから出入りしているようだ。我々を探すな。の張り紙事件。パリ市警が電気不正使用の疑いで捜索したが、電線が切られており、我々を探すな。との張り紙があった。879。あなた班の女王。リンク。あなた班の女王事件。太平洋の孤島で一人の女性と32人の男たちが共同生活していくうちに、男たちがその女性をめぐって争うようになった。銃の存在が権力の象徴となり、行方不明となる男や殺される男が次々に発生し、サバイバルの様相を見せた。舞台となったあなた半島はサイパン島から北方約117キロに位置し、東西の長さ約9キロ、幅 3.7 キロの小島で、最高点は海抜788メートルというなだらかな島であった。しばらくは全員で共同生活を送っていたが、そのうち全員が一人の女性をめぐって争うようになった。この時期に行方不明者が二人出た。やがて、1945年8月の終戦となり、米軍は島に拡声器で日本の敗戦を知らせたが、誰も信じる者はいなかった。1946年8月、B-29 の残骸を発見した彼らはその中からピストルを発見し、さらに機体のジュラルミンからナイフを作った。この時以来女性をめぐって、男性たちの間で公然と殺し合いが行われるようになった。この後、1950年6月、
米国船の救出によって女性が脱出し、翌1951年6月には生き残った男性19人も救出された。リンク。885。太平洋戦争終結を知らずに、女一人男数人で無人島暮らししたやつか。893。女が微妙すぎて笑えた男たちがかわいそうだった。897。後に女自ら主演した映画が作られた。821。中学の担任が脱線話で言ってたが、人間を暗い牢にぶち込んで時間がわからないようにして生活させると、1日のサイクルが1時間くらい長くなるらしい。だから人間は実は地球以外の星からやってきたんじゃないかとか。825。人類が誕生した頃の地球の1日が25時間だったんじゃないの？839。人間の体内時計が25時間周期なのには意味があると言われています。その理由として定説なのが長い方が同期させやすいということ。しかし今のところ、正確にはわからない。が答えです。一応火星の自転周期は25時間ですが、だからといって人間が火星から来たと考える説は、少し無理があるので重要視されていません。865。人間のサーカディアンリズムが25時間で、火星のと一致するってのは MMR でやってたな。わら火星から来ただか、火星が第二の地球になるんだよ。って言ってた気がす。867。おしまい。